入っちゃってる、ね、入っちゃってこれなんかアブセ用にも使うかなとか。あ、あいいかもしれない、ね、今日久しぶりに買ったけど、ね、なんかスタジオ見ましたみたいな。アブセ用いいかもね。アブセ用いいね、うん、アブセ用にしましょう。お久しぶりです。お久しぶりです。っていうみんな元気にね、ジャカルタから帰ってきました。今いきなり噛んでましたね。はい、スタジオ見学来ました。そう、ジャカルタから帰ってきまして、うん、今この時点で帰ってきてからは何ヶ月だろう。3ヶ月、うん、経ってないぐらい、うん。はい。ほぼほぼニートです。ね、おめでとう。何もしてません。豊かなニート。豊かなニート。心が豊か。豊かと。ね。うん、短縮するとね、豊かなニート豊か。本当に短縮好きだよね。今日は、あれですね、あのアムセイの、ね、期待の星。期待の星。期待の星。昭和歌謡の女王。加藤昭恵城でございます。加藤昭恵です。よろしくお願いします。アムセイ主催というか、取締役でございますね。代表取締役の、はい、浅見さんでございます。チャラメそして、バグサセガワです。ロック DJ、それから超コミュニケーション術でございます。超コミュニケーション術なんですよね。そう、コミュニケーションを取り方を、うん、まあ、人に教えたりとかはできるよっていう、うん、実はアムゼを陰で支えてくれている。そうです、うん、はい、代表がね、代表が何かこうイライラしたり何か困ったことがあるとすぐさまあのインドネシアからでもこう LINE でね、あ、うん、怒ってるな、怒ってるなと思ったらこう、うん、それは怒らないでこういうふうに考えてくださいと、うん、はい、私ね、すごい思うのはマブさんと浅見さんに来て、いつも思うのは、うん、妻の取り扱いとかに、うん、結構コロナでコロナ離婚とかもあってあるね、困ってる旦那さんいるじゃないですか、うん、でもその今のイライラしてるなっていうのができない世の旦那さんってすごい多くて、うんうん、流されてっちゃうから、うん、もう夫婦関係の相談も乗れると思います。奥さんが昨日イライラしてて僕は何が正解だったんでしょうかっていう。最近それはあるらしいですね。あるんですよ。しかも、まあ、離婚まで行っちゃうっていうね。だけどそれよって思えるようなアドバイス、私も結構見るんですけど、そういうの、はいはいはい、あんまり見たことなくって、ここに来るともう全部バクさん、うん、そうやってできるから、うん、まあ浅見さんもいいんですけど、合ってるんですけど、なるほどね、ありがとうございます。これ褒められてます、うん、ね、褒められてます。うまいよね。うまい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 らしいです。コロコロ転がすのがうまい。そう。おだてるのがうまい。気持ちよくなっちゃうんですよ、こっち。うん、これね、重要なのはね、自分も転がんなきゃダメ。わかる？転がるね。うん、奥さんを転がしてるようで、で転がしながら、あ、やべこ、楽しそうだなと。うん、お前も気持ちよくなってんじゃん。いや、俺もなりたいっていう、俺もっていう気持ち。あ、うん、素晴らしい。そう、実際転がるかどうか別にして、うん、という気持ちになれるまで、なんていうか、自分をコントロール、だからもう今後のこの世の中コントロールできないとダメ。自分というものをコントロールする。で、自分をコントロールできることによって自信もつくし、やりたいことも分かってくるし、人から何を言われてもね、コントロールできるわけだから、だからね、自分をコントロールしていかないといけないと思います。で、自分をコントロールできないから奥さんをコントロールできない。で、奥さんも自分をコントロールできないから旦那さんがイラつくね。こいつ、なんだっけ、ホームステイホームじゃない、なんだっけ、家で、家でやる仕事、家でやる仕事、リモートワーク、リモートワーク素晴らしい、出た、まだ、ね、まだ、ね、40代、まだ大丈夫です、初期だから。リモートワークになってからだよね、だから、うん、結局お互いが今までそんなには顔を合わせなかったのに、うん、顔を合わせるようになったと、あ、一緒にいる時間が長くなった、ね、長くなったと、で、奥さん奥さんで、あいつ今日もなんかパソコンと電話の前でね、うん、ずっと嫌がると、うん、で子供がわーって来ると、いや今これはこれで仕事だからって邪魔にすると、バカ野郎、お前がいて仕事だなんだなんていうの、じゃあ会社行けよって奥さん思うと、うん、で旦那さん旦那さんでそういう奥さんを、なんだこいつこんな生意気だったかと、うん、なんか腹立つなっていう、
気づいてしまった。気づいてしまった。っていうことですよね。うん、はい。これにコントロールしていくしかないんですよ。うちらさ、ずっといるじゃん。24時間。ずっといるんですよね。だって、ずっといる。だから俺がインドネシアに住んでる9ヶ月半ぐらい、もう半分ぐらいは、うん、来てくれてたから、うんうん、半分か半分超えぐらいは来てくれてたから、うん、でもまあ、言ってみれば4ヶ月間ぐらい、じゃあ9ヶ月半だから、4ヶ月、5ヶ月ぐらいは死になかったわけだよね、うんうんうん。で、こっち帰ってきて、4月の中旬に帰ってきたんですけど、うん、そっからは24時間ずっといるよね。ずっといる。この4ヶ月間。秘訣は？だからもう、コントロール術ですか。コントロール術で、コントロールしてても、今度コントロールしすぎると上から目線になっちゃうんで、うん、コントロールしながらもう一回言いますけど、なんか楽しそうじゃんって言って、自分も転がる。転がる。あ、うん、転がりたいって思う。うんうん、これが、すべですね、すべ、うん、はい。これね、子供にもそうですよ。確かに、ね、うん。まあ、自分の子供とかは、でもどうなんだろうな。結局コントロールするにはね、対等にならなきゃいけないんですよ。はい、うん、で子供が小学校3年生だったら、自分も小学校3年生の目線でいかないといけない、うん、はい、じゃないと全部上から目線になっちゃうじゃないですか。だから小学校3年生の自分をあくまでも想像、イメージですね、うん、はい。私も3年生も3年生私って言わないですね。ちょっとね、今時ごめんなさいね、ちょっとわかんないんだけど、今時の子はね、私はみたいな、そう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 、うん、っていうか、うちはみたいな、うちはなんかママ死んねえのみたいな。でもそれそのままに親もなればいいの、うん、ね、そうするとね、あの、なんていうのかな、うまくまずね、そう、うんうん、自分も楽しくなっちゃうから、楽しくなっちゃう、いやで小学生って楽しいな、楽しいなっていう、新しい情報、新しい、素晴らしい。あのね、今思い出した、うん、一昨日だったかな、私寝る前にね、まあ、その一月の中で、または数ヶ月の中で一回ダウンするんですよ。うん、ありますね。で、どうせ私なんて病が。あ、でも女性はなんか結構ホルモンの関係とかもあるから、好きで、うん、ありますね。そうそう、でも私前向きだから、うん、どうせ私なんて、でも私は結局愛されてる、大丈夫だよ、あさみ、大丈夫だよ、私、でもどうせ私なんて、うん、どうせ私なんてって言ってるけど、大丈夫だよ、あさみって自分で慰めてたのね。そのサイクルに陥ってる私の隣で、大丈夫だよ、大丈夫だよなんか、こう、くすって笑ってしまう声のトーンで、あ、それもあるよ、うん、めちゃ、うん、ドラマみたいにめちゃくちゃ真剣にやっちゃったら、そこのツボの仕方ね、そう、大丈夫だよ、大丈夫だよじゃなくって、うん、大丈夫だよ、大丈夫だよ本当に真剣に考えてるのかどうかわからないぐらい、でもその時はそれが心地いい、そう、それをそのままこのマキさんのを持ち帰ってやると怒られちゃう、うん、怒られちゃう、その時の空気ですね、うんうん、で、これが大事件が例えば仕事であった後だったら、大丈夫だよって言ったら怒られるでしょ怒られるよね怒られる、怒られるね、間違いない、出ました、これちょいちょい出しましたね、この生態で生態模写、うん、ね、あの再現、そう一人芝居、だからこれは TPO TPO で大丈夫だよって言っていいのかどうしたの、何があったってちゃんと聞くのか、うん、そう、聞くべきなのか聞かずに、うん、大丈夫だよって言うべきなのかっていうところは、それがうまいんだよ、自分で、でもできるんだよ、みんなに、ね、だけどこれ夫婦だけじゃなくて、このコロナってなっちゃった時に、あ、そういう感じならこれでいこうかっていう、やっぱり臨機応変にいける人は新しいこと始めてるじゃないですか、うん、そうだね、まあ、妻がこれならこれでいこうかっていう、やっぱそういうのが、うんうん、切り替えがうまいっていうか、うん、切り替え大事ですよね、先生、切り替え大事です、うん、もうコロって切り替えます、マニュアルは合ってない、マニュアルはないない、べきとかない、ええ、まあ、基本的には感性だよね、感覚、うん、感覚 感覚です、このべきだ、あの、この大丈夫のトーンだっていうのが、うん、そう、で時折、あ顔が失敗だったかなっていうね、お芝居、ね、失敗失敗だったかなっていうのはで、これがさっきの
きのもし話の中でも失敗だとしたら、うん、ちゃんと、うん、おちゃんというか浅見さんに失敗その声の大きさとかも計算して転がっちゃってるそうだね、そうだねでしょ、うん、転がってる失敗っていうねなんか私より悩み始める失敗だったかなって聞こえてくるとさ気になってしょうがないってどうせ私なんてっていうサイクルに集中できなくなってくるんだそうですね、うん、あすごいそこはもうコロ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 、うん、そう大してあの態度が変わらなければ失敗横のっていう顔になればいいし顔と声のトーンねここはごめんここはもうあのそうです、ね、やっぱちょっと天才肌なんで ここは、ね、あの自分で見つけてもらうしかないんだけど本当にうまいなと思ったのはそれで寝るじゃんそのまま、うんうん、で朝起きた時にちゃんとした声のトーンで大丈夫だよってすごい、ね、うまいすごいこれでギュッと捕まれるんですよそれでコミュニケーション大丈夫だなって思うんだよね、うん、そういうことでその後すぐ自分でボッサボサの髪のまま、うん、鏡に向かって今日もいけてるって自分で自分に声をかける最近口角上げますんでね口角それがいいんでしょうね、うん、自分で自分をご機嫌に普段からするトレーニングをしてるから人にも、うん、人にもかけてほしい言葉がいや、うん、出てくるんですよごめん僕はねトレーニングしてないかなこれ自然か性格上かもしれない、ねはい、転がるのも転がるのも好きだね、はい、そうでそれができない人は、うん、やっぱトレーニングするしかないよねそうですね、でも本当に気持ちの切り替えって大事ですよね大事です、うん、で最近ね一個大事なのが、まあ、今日本当はね、うん、加藤明恵にですね、はい、なんか悩み事ないのっていう話をこう、うん、取ろうかなと思ってたんだけど、そうそう今大事なことを言おうと思ったんだけど忘れちゃった、うん、って思ったんだけどあ、そう、最近ちょっと俺の話なんだけど、うん、前さ、僕さ、口は悪いのね、はっきり言って、うん、確かにあの多分ね、明恵嬢も本気で俺口悪くしたら引くと思うよ、うん、みんなね、一瞬嫌いになる俺のことそれぐらい得意なんかすごい興味出る、うん、ものすごい口悪いそうだねで本気で人を気分悪くさせてる、それも才能で経験者ですそうで、うん、ここ帰ってきて、うん、あいいや俺ニートになろうと、うんうん、ニートまあでもとにかく食べてはいかなきゃいけないので、うん、あのニートって言ってもただ鼻くそほじってるわけじゃないですよ、うん、いろんなことで寝不足になるぐらいのことをしながらニートなんだけど、うん、ねでニートになろうとで自分の好きなことだけやっていこうと考え始めてほんの 1,2 ヶ月であの、ね、悪い言葉が具合悪くなっちゃうようになっちゃった気持ち悪いっていうかでたまたまだけどその VTuber を試しに、うんまあ、やってみませんかっていう、はいまあ、とある人から誘われて、はい、で結局ちょっと全然合わなかったんだけど、はい、VTuber はねでキャラ的にねキャラ的にでその時にそう VTuber の中でその本当に犯罪を何回か犯して、うん、刑務所に入った経験のあるでもすごく人気があるっていうそうそうバズってるちゃんとバズって何十万人のフォロワーがいてっていう方がいてねでそれも VTuber だから絵だよ、うん、でもその界隈では結構もう、うんうん、そう結構若い子から何かが、うん、聞いてると話も面白いしそうすごく、うん、でそれの何だっけな、うん、死体を埋めるってことについてっていうのを、で一応これバグにも見てほしいと、うん、VTuber ってのはこういうもんで、うんまあ、この人こんなんでバズってるって、うん、すごい人気だよって言ってやっぱ知っておいた方がいいじゃんと思って見てもらったんだよね元受刑者って言ってさ、うん、そうなんだって言ってでやっぱりね元受刑者、まあ、本当かどうか分かんないんだけど、うん、一応元受刑者らしく、うん、っていう体で言葉悪いのやっぱり、うん、で穴も埋めれるわけねえとみたいな話を、うん、淡々とね VTuber であのアニメでしていくんだけど、うん具合悪くなって、うん、ちょっと先寝るわって言ってあれやばい俺なんか、うん、悪い言葉聞いてたら具合悪くなっちゃったと思って最近だからねもうね自分からもあんま出ないうーん一瞬腹立ってももうコントロールできるかなうーんもう好きなことをやってる以上うんかもしれない
これがまた自分で変な道選んじゃって自分で自分を窮地に追い込むような状態になっちゃったらまた変わっちゃうかもしれないけど、とりあえず自分が好きな方向で絶対これでいくぞっていう道を歩んでいる限りはたとえ邪魔者が入っても多分口悪く怒ることはない、自信ある限りって。だんだんいい人になってるってことね。だんだんいい人になってる、うん、まあ、昔は悪い人っていうわけじゃないけど、うん、悪い言葉が出てこなくなってきた。そうそう、うーん、すごいなぁと自分で思うことの一つかな。うーん、悪い言葉を吐いてる人に、例えば子供とかにそんな言葉使うんじゃないって言わせるよりは、うん、この子は何かを抑え込んでると思った方がいいってことですね。そうだね。じゃあそういう言葉が出なくていいような充実した日を送らせなきゃいけないんだなって。じゃあ子供が何か隠してる、何かが抑制されてるからそういう言葉が出ちゃうだと思うよ。ちょっとこれ子育てメモにもなります。これから思春期とか言わないよなんて言っても、抑えられちゃってること、まあ、それが勉強かもしれないし、なんかこれはいけないって言われてることかもしれないし、夕方6時には帰ってこいって言われてることかもしれないし、わかんないんだけど、なんか何かしらどっかで無理してるからやっぱり出ちゃうし、自由にやってる子たちも羨ましがるし、でその自由にやってる子たちはどちらかというと、まあ、ヤンキーとは言わないけど、そういう子たちじゃん。だからやっぱそこの仲間入りをしたくなるし、で、なんでそこの仲間入りしたくなるかっていうと、その子たちの仲間入りするともうさ、親を軽視できるっていうかさ、自分一人じゃ、この、俺ちょっと言いたくないけど、このくお母さん、ね、よく聞くね、このくお母さんなんだけど、まあ、こういう時ぐらい言ってもいいんだけどね、言ってもいいんだけど、まあね、で、こう言っちゃえる仲間がいるじゃない、だからあれグループに入りたくなるっていうのがまず一つ。言いたいし、そこからなんていうのかな、その呪縛から解かれてるかどうかは実際わかんないんだけど、解かれてる子たちだから夜8時でもたまって遊んでるわけでしょ。でまあ、これを今度他の大人から見たら親は何やってんだとかいろんなことをその知って、どこからの視点かで全然話変わってくるけど、今子供対子供ね、子供対子供で言うとそういうことなんですよ。自爆ね。そうだから、じゃあもう嫌なことを無理やりやらせちゃダメってことですね。大人も子供も無理やりやらせちゃダメですよ。大人も、もう大人なんかすぐ病気になるよ多分。そうだね、ストレスで。ストレスで、で子供はそれを耐えられる、経験がないからすごく悪い方行っちゃうか、自分で命絶つ方とか自分を傷つけちゃう方に行っちゃうとかの方が多いと思うし、まあ、大人だってそっちもいっぱいいるけど、大人もだからあれ多いよね、なんすんだっけ家から出れなくなる、うつ悪い言葉吐いたら、吐くなっていうよりも原因を探った方が早い。そう、危険信号、出してくれてる。で、もしできればこれもその子供と、まあ、もしこれがご主人でも誰でもいいよ、奥さんでも誰でもいいんだけど、そこに自分が完全に対等に立てるという自信があれば、さっきの俺みたいに使っちゃってみる。ああ、一緒になって、例えば中学校2年生の娘さん、息子さんがいて、なんかこう暴言吐きながら、まあ、なんか悪いのをするようなことって夜中帰ってきたと、ね、ただあんたそんな汚い、つまりあんたそんな汚い言葉吐いて、しかも何時なのじゃなくて、もうそこに自分も降り立っちゃう、え、マジみたいな。それ面白い、斬新な、え、マジ、マジ敬語、今何時、おすっげえ、おっせそうやきみたいな顔やりますけど、合ってる、あ、いいのか、大丈夫、マジ、まあ、ちょっと中学生とかちょっといろんなシチュエーションがバラバラだけど、お父さん、お母さんも突っかけ生えてるのね、突っかけ生えてるそうそう、その時の流行りですね。昭和みたいな。俺昭和のことしか知らないから。私も昭和しか知らない。みんな知らない。いいね。そう。だからそこに降り立つ自信があるよね。ちょっとやろうかな。もう一緒になっちゃうのよ。いいかも。なんかそれ
そういうこと言っちゃうってことはさ、こうなんじゃんみたいなっていうか今2時半だぜみたいなさ、でもそのぐらい面白がる、そう、固く、うん、巻き込まれるのがいい、うんうん、で何言ってんだおめえ気持ち悪いなってこうね、息子なり娘なりに、うん、言われたって言われたら、ちょっとごめん、おやすみみたいなさ。なるほどね。そうで、帰る時も、こっちこっちかも。そう。もう全てよ。面白がりすぎですよ、日々を。もうね、そこに降り立つのよ、ちゃんと。降り立つね。ちゃんとそこの。降り立ってるね。うわ、俺いつも、地のレベルどこって。頭の中で地ね、土地ね、ドンってこう踏んでる土地、この人どこっていうのを、まあ、あくまで想像だけど、想像で掴み取っちゃう。で、掴み取ったらそこに立つ。で、そうすると、例えば海外行っても友達になるっていう。そうなの。この人ね、すごい、すぐ友達になれる。まあ、正直、英語圏の人たちは分かんないけど、あの欧米の方はね、英語で喋れないから、まあ、言葉喋れるっていう強みは絶対あるんだけどね、言葉喋れるだけだったら、結構いるもん。で、その人たちみんな楽しくインドネシア人、例えば俺はインドネシアだけど、インドネシア人と遊んでるかって言ったら遊んでないからね。友達になるまで電話番号を教えて、しょっちゅう、まあ、向こう LINE じゃなくて、まあ、LINE しとこう、うん、LINE をやるとかさ、しょっちゅう電話来る、おお、今日これやってるから、夜遊び来てよとかって言われるようになるっていうの、俺、めちゃくちゃ早いよ。さ、うまいのがさ、そうやって降り立つじゃん、だけど絶対舐められないんだよね。まあ、そこはもう、経験とかいろんなことで。それすごいなって思う。だって降り立ってるんだから、上でもないし下でもないわけ、これやっちゃうと結局今度下になるわけじゃん、でこうやっちゃうと上になるわけじゃん、だからここの感覚っていうのがものすごく大事で、そこを掴む、で掴んだら、でその人のこれはもうここからテクニックだから、ちょっとあのなかなか子供じゃ無理だけど、喋りのテンポ、どんな内容を喋ってるか、でこれだと笑った、でもこれだと笑わないっていうのを瞬時に頭の中で整理する。で自分も好みがあるから、ね、あ、なんかこいつ 俺は楽しくないわって思えばそれやる必要ないし、で俺ね、友達になりたいって瞬時に思うの。これも才能かもしれないけど、直感抑えてるよね、これだメガネ屋さん行っても俺すぐになったもんね、この間メガネ買って、あの本当に ここの静岡県の、あ、なんか見たかも、あの柔らかいな、ね、そうオンデンスのね、あのメタル、なんでしたっけ、メタル、メモリーメタルっていうのが当たったの、そう、ゾウさんに踏まれても潰れません、なんかそういうの昔ありましたね、そういうカンペ、あったか、あ、あったかも、そう あったね、あったね、あったあった、知ってる、それもすげえ古いそうなんかそれを真似してみたいな、模してみたいな、面白い、そう、でもそれで特殊な、まあ、フレームね、レンズは割れちゃうんだけどね、そう、で、まあ、それを、買いに行った、買いに、あ、もらいに行った、まあ、ついでに、そしたら店員さんがさ、ちょっとオタクっぽいね、お好きなのそういう人、オタクっぽい、オタクっぽい、容姿がなくて接客が、接客とか喋り、まあ、雰囲気とか、ちょっと普通と違うなってい う, ていう、メガネオタクってこと、メガネだけ言わないなっていう雰囲気だったね、多分もう人間そのものが変態、みんなもすぐ分かっちゃう感じ、そう、変態好きなんだよ、変態好きだから、まあ変態っていうのはその、ちょっと他とは違うっていうね、そういい意味で、でスッと見たら、あ、ピアスしてる、接客業だけど、ね、日本なのにね、あ、ピアスしてる、あ、やっぱり、いい感じ、そう、そうするともう俺ね、その人をバーッと読み取ろうっていう癖が出ちゃうね、だそこにちゃんと降り立って、店員さんという職業にちゃんと単独一緒に立って、この人の何が面白いんだろうっていうのを分析する、これももうテクニックと自分のお仕事ですね、メガネ買いに行ってもそういうことしてるんだもんね、常にやってるし、しちゃうんだよね、癖、ちゃんとそうやって人をちゃんと見て
て周りにそういう人を置いてるじゃないですけど、集まってくるからこうやっていろいろチャンスとか。あさみさんと出会った時もこんな感じですか？最初に分析したんですか？本能で分析はしてるはずだよね。してるはず。それはだって誰とでも、そうだから。お互いに直感ではあったよね。あ、そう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 。直感合うなっていう、会話してる感じのテンポで。そもそものスタートがそうやってちゃんと合うなっていうところだから、さっきのテクニックとかなくてもずっと一緒にいてもあれなんでしょうね。うまく、その夫婦より。あ、でもやっぱりお付き合いというか、結婚すぐ結婚したんだけど、結婚してから一緒にいるようになってうまいなって思った、なんだろう、私の乗せ方、コントロールの仕方は、まあ、さっき言ったのもあるし、他にもなんか自分の意外な才能を伸ばしてくれるようなプロデューサー、例えばね、私ね、料理そんなに好きじゃないというか苦手な方だったの。これすごい大事な話よ。すごいなんか得意なイメージなんですけど。でしょうでしょう。そう、今じゃね、自信満々でちゃんと、まあ、自信満々というかちゃんと、まあ、これはいいでしょうっていうか、美味しいよねっていうのでちゃんと提供してるんだけど、お客さん来てもなんかね、それもね、ちゃんと乗せてくれるのよ。いいなぁ、一回ごとに。でも世の奥さん、そうしてもらったらみんな良妻になりますよね。それは、まあ、例えばね、パスタ作ったとする、で、まあ、ちょっと伸びてたと、でもまあまあ美味しいじゃん、それでも、その時に、もう本当に心底感動しながら言ってくれるの。本当に本当に1倍ぐらい、まずでも、もう悩んじゃうのよ、美味しすぎて。そうそう、それでね、で、なんかね、どうしてとか言うの。何ですか、それ。これやべ、イタリア的に回したとかね。ずっと言ってるよ、俺。ずっと言ってる。俺はもう覚悟しんといて、やーべーや。これイタリアから来るぜ。来るぜ。日本にこんなうまいパスタ作るやつがいる。で、もうイタリアの今300軒ぐらい潰れちゃったもん。パスタ屋さん。今この瞬間に。うん、この瞬間に。面白い。いやー、まあでもとにかく食うか美味しいからって言ってね。で、食べた時には。うんめえ、うん、とかね。それ絶対掴みますよね。古い古い。そう、もうなんかね、奥さんが胃を掴むっていうのと、旦那さんが心を掴むっていうのはすごいいいバランス。これ本当に大事。大事だよね。なんかそういうことを何もせずに、奥さんやってくれないとか言ってる人は、己をもっと己を知れ、己を知れ、己を知れ。いやでもそうだよね。いやそう思う。もうちょっとね、気の利いた食レポをしろと。食レポ大事だなって思った。大事でさ、もうみるみる上手になっちゃってさ。いやでもそれは上がりますよね、今度のコメントを何を引き出すかっていう。まあね、これがね、大体一緒だ。それは吉本と一緒で、待ってました。そうそうそう、マジで。大体、バリエーションないから。バリエーションなくていい。炒め師屋さんが倒産続出か、フランス料理屋さんが倒産続出か、中華が倒産。いやでもそれを待ってるんですよね。そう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 。今回はどこが倒産するのかなって。あとはまあたまにはね、こう普通に食べ始めて、あ、ここそうか、ホテルじゃねえんだ。あ、そう、それもある。あるよね。いや、ホテルかと思った。でもこの演技力。自分が転がってるから。そう、転がってる。こっちだけさ、転がされてるとなんかまた新しい、またってなる。お願いしてないのに勝手に転んでくれる。勝手にって転んでくれた。セルフは一緒だけど、多分のその日のノリが。そう左だったり右だったり。そうとにかく一瞬悩むってね。これいつも一緒。ちょっとこれから子供に使えます、それ。そう、子供でもいいんだよ。詰まって天才って。まあ、芝居足りないです。何っていうさ、ちょ、待ってよ。で、こう、周り見るのが大事。これ、あんたのテクニック見られてないよね。そう、それぐらい大事よ。で、ちょっとここへにして、もう一回やってっていう。これ、やっぱすげえぞ。今日、宿題はやんでいい。あ、まあ、余裕あったらやる。ほう、よく分かんなくても、こうやって見てね。ほう、ほう、しゃー。
これお前天才すぎてさ、うん、この街から俺入れなくなっちゃうぜみたいな。でもそのぐらい褒めなきゃ褒めるときは、うん、そういいわ、もうとことんよ。なるほどね、うん、でもこれも重要だから、あまりに間違ってたから言わなきゃダメだからね。それはね、そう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 、冷静さは大事。 それはお前がこれ転がりたいだけだろうって。そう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 だね、そうだね。そこも褒めまくっちゃったらね、目的は相手を気持ちよくさせることだもんね。そう、そうか、だから子供も、うん、もちろんそう、だから子供が得意なことは褒めて褒めて褒めまくると、うん、しかも一緒の位置でね、うん、で自分も転がっちゃう、うん、もう転がってる自分が楽しくしょうがないですよ。楽しいね、確かに。楽しいと褒めるの楽しいってことじゃん。そうですね、確かに。そうだから今まで褒め慣れてない人も、うん、自分が楽しくなると褒めてるのが楽しいっていう。なるほどね、だから転がんなきゃダメだ、一緒にで空気も良くなるし。そうそうそう、なるね。もうもし慣れてなきゃ本当に転がっちゃっていいよ。どうか、なんならなんなら、あ、痛いっつってさ、初心者はね。そう、初心者はそこから、腰痛いってさ。そうさ、嫁があんたバカじゃないとか言ってくるわけじゃんね。そこでなんかこうちょっと生まれるじゃん。いやいや、まあバカなんだけどさっつって、なるほどね。うん、そうそう、だから転がれないんだら転がれ、本当に。うん、それではこれ、はい、持ち帰ります。でね、私ね、褒めるっていうことがちょっと苦手というか、いじる方だったのが昔すっごい苦手。ちょっと前まで人前でね、俺のこと悪く言うの、ね、うん、あるあるですね、日本夫婦。うん、うん、で、あのここで言っていいのか分かんないんだけど、ね、これ芝居じゃないですよね。ね、転がりすぎましたね、これ。ちょっとごめんごめん。違う、いや、何を言うか分かんないんだけど、ちょっと興奮しちゃった。